こんにちは、テンバーアカデミー堀秀夫です。円安が進んでですね、やっぱりアマゾン輸出、またブームがやってくる気配です。でご質問なんかでですね、どんなツールを使えばいいんですかとか、無在庫でやってますけど、全然売れませんっていう質問が、増えてきてます。私の動画をね見ていただくと、そもそも無在庫はもう終わったやり方ですし、ツールなんか使って儲かるわけがないというのを何度も言ってるんですけど、これどうしてもね、無在庫で大丈夫ですとかツールで稼げますって言った方が、おそらくこう情報商材売る方とかツールを提供している方、あるいは塾なんかやってる方は儲けやすいんでですね、そういう勧誘が目につくようです。で、機会あるごとにね、言ってかなきゃしょうがないんだろうなってことなんですけど、やっぱり無料で得られる情報だと、目につく情報が、みんながやってる情報だから稼げるのかなというのであって、転売は投資ですんでね、みんなと同じことをやったら稼げないってのは当たり前のことです。そんなわけで、どうすれば稼げるか、それをですね、新しいというか、提供しやすい商材を提供した方がいいのか、あるいは、どうしても稼ぎたいって方により確実にね、稼げる方法を教えた方がいいのか、ちょっとね、今後の、サポート体制の、見直しというか、どういう需要があるのかなっていうのを聞かせていただこうと思います。何しろね、もうこれ120円突破してる円安っていうのは、しばらくの間、パチンコでいうところの確率変動中ですね。パチンコやんない方は、上りエスカレーターに乗って、上の階まで行くと、階段上がらなくても今行けるような状態ですということです。このね、今の状態で、何もやらなかったり、大変な輸出ビジネスやったりね、他のことをやってもしょうがないんで、Amazon 輸出をやることがおすすめなんですが、じゃあどうやったら、Amazon 輸出で稼げるか。で、私は、個別サポート、個別サポートがいいですと、一人一人に合わせてね、大抵の方が陥るのが、頑張って、どんどん、儲けから遠ざかるっていうのが多いんで、逆にね、頑張んなきゃできないようなことを、極力排除して、楽しくできること、楽にできることを組み立てて稼いでもらうというので、個別サポートプランを中心に提供しています。ただね、ちょっと金額大きいんで、なかなか払えませんという方がいるのも事実なんで、そういう方が、無料情報とかね、安い情報商材とか、あるいはね、高いけど、全然効果の出ない塾なんか入ってやられてるのを見るとですね、ちょっと今のラインナップだけでいいのかなって疑問が若干あります。で、そんなわけで、円安チャンス到来キャンペーンということでですね、リクエストがあった商品を提供しようと思います。まず1番目、今提供しているマニュアルサポートプランから、もうサポートを取っちゃってですね、マニュアルプラン。で、毎週メールマガジンだけ流して、今まであった質問にですね、そぐった、マニュアルの改訂版とかね、いうのを発信していくという形。基本的に、マニュアル商材って形ですね。で、2番目、マニュアルサポートプランを、今マニュアルをこうね、これがマニュアルですってドサッと、提供させていただいて、ドサッとっていうかね、PDF はあんまり量ないんですけど、動画だとね、相当な多分時間数になると思います。何しろ私がアップしてる動画がですね、公開非公開含めると4000件超えてますんで、その中のね、何十件か100点ぐらいの動画をマニュアルとして提供してます。あと質問があった時にね、その質問にそぐったマニュアルをお送りしてます。で、それだけだとね、逆に大切な部分の動画を開いてなかったりとか、私のノウハウと、どっかで得たノウハウを混ぜちゃって、全然効果出ないやり方になっちゃってる方がいるんで、そうならないようにですね、もうステップメールで、毎週送っていくという形のマニュアル、これがいいのか、マニュアルとサポートプランですね、こんな形がいいのか、あるいは、転売を特別サポートプラン、私が直接サポートするプランに、さらに今回ね、日本に一時帰国する時があるんですから、その時に商品を仕入れて、その商品を、初めの3ヶ月間、もう口座の方に、こっちの方で入れると。で、この商品を、今月は20商品入れますと。で、これこういう商品でいくらです。
で、まあ問題なければそのままもう納品も、お金さえ払ってもらえば納品も全部こっちでやってしまうと。で、3ヶ月で100商品入れて、その中から売れた商品を補充してってもらうのか、あ、なるほど、こういう商品がいいんだなって言って真似して入れてもらうのか、まあ、それは、それぞれご相談受けながらやっていくと。まあ、今までね、サポートしたのプラス、もう強制的に初めの100商品を入れてしまうというプランか。まあ、こんな風な3つのプランがね、来年、まあ、アマゾン輸出で自力で稼げるようになる、まあ、稼ぎ方を覚えるには、役に立つんじゃないのかなと思うんで、ちょっとご提案させていただこうと思います。もしね、ぜひこのプランが、興味ありますとか、提供するならやってみたいって方いらっしゃいましたら、こちらのですね、メールマガジンに登録していただいて、アマゾン輸出無料セミナーが受講できます。で、こちら登録していただいてですね、その届いたメールマガジンに返信する形で、3番の個別サポートがいいですとか、1番のマニュアルプランがやりたいですとか、あるいはもしあればね、こういうサービスをこれにくっつけてくれませんかとか、おっしゃっていただければ、ちょっとそれに合わせていこうかなという感じで、検討させていただきます。何しろ、まあ、今、儲けやすいことは間違いないです。何しろね、2割円安進んで仕入れの値段が変わってないってことは、今まで 10% しか儲かんなかった取引が 30% 利益出ることになってるわけですし、まあ、もっと言えば今まで全然儲かんなくてね、トントンだったという方も同じことやってない 20% 儲かる状態になってるわけです、まあ、こういう機会ってなかなかありませんし、まあ、仕入れの値段はね、原価が上がればやっぱりね、徐々に上がっていってしまいますから、ここからやっぱり半年1年が儲けやすいだろうなと。で、ここから半年1年で儲ける、コツ、やり方が分かれば、その後、仕入れが上がっていったとしても、まあ十分同じ利益率、キープして自分で見つける、稼ぐ力はついていきます。何しろね、アマゾン輸出やること単純なんで、本当にネタ選び、自分に合った商品、探してて楽しい商品をどう選ぶかってことにつきます。で、それができればね、もう本当99% 成功したも同然なんで、できるだけ落ちこぼれというかね、脱線というか停滞する方がないように、正しいやり方でアマゾン輸出で稼いでもらうと、まあ、そのために、まあ、どんな需要があるのかなと調査させていただければと思います。ご応募お待ちしてます。以上、天満アカデミー堀秀夫でした。